さあ、どうも皆さん、こんにちは。あれ、なんか珍しく久々がおるよ。さっきおらんかったやん。気のせいか？いや、気のせいっすよ。いないでよな、最近。いや、ちょいちょい多分出てますよ。いや、最近いないよ。影に隠れてる。見てないもん、さっき。来てないもん、こっちに。じゃあ、来てますって。来てないって。この間のあれですよ、ミーティングから来てましたよ。いや、ミーティングは来てるけど、取材来てないやん。ひさっぴくんがちょっとこれ、はい、俺、重いもん持ってんもんで。あ、ちょ、何だと思う、これ。これ、そうですよね。モンスター3? これ、ビボビタンデーって書いてあるんですね、これ。え、違う。もうそんなとこでボケんでいいって。そんなとこでボケんで、求めてないぞ、そんなの。モンスター3もらっちゃった。これ、しかもケースで、俺初めてケース見た。初めてです。これ何本入りなの？24本入りですね。24本入りだよ、はい、ありがとうございます。すごいね、これ。ありがとうございます。すごいね、はい、初めて見た。このちょっと、これ気になるけど、このなんかちょっとネバネバ。じゃあ、まあちょっと置いといてもらって、はい、今日はこちらの車、はい、17マジェスタ。マジェスタですね。ちょっとオーナーさん呼ぶ？オーナーさーん、オーナーさーん。オーナーさん、こちらへどうぞ。きっと若い子が来るんだろうね、今日も。はい、あれ、あ、どうぞ。あれ、18歳ですか？19です。やっぱり僕19歳だと思ったんすよ。いや、俺はちょっと20歳ぐらいかなと思った。やっぱりそんぐらいだった。あ、これは、あ、初めましてじゃないよ。覚えてる？そう、覚えてます。ミーティングに来てくれた、はい、前。あ、動画出したね、あの一斉ミーティングの時の動画出したね。はい、多分分かる人は分かると思うけど、お久しぶりです。お久しぶりです。いや、若い車が。若いっすね。もうちょっと落ち着いた感じでもいいんじゃないですか？そうちょっとイカリングがちょっと、ほら、そうですね、若いよね、なんか若いっすね。イカリングとこの LED 埋め込みが、うん、ちょっと若くないですか？そう思わないけど。困ってる。この辺多分チャラいっすよ。え、これは最初からじゃないです。前も話したんですけど、前は別の。これ自作ですか？あ、これはうんふんオークションで。あ、うんふんオークションで。アップグレーじゃないですね。じゃないです。アップグレーじゃなくて、ふんふんオークションで。お、グリル、これ後期ですか？これは後期風だね。後期風みたいな。後期風でサピ。後期仕様のが正しい。で、前期ですか？前期もともと。もうわからないね、もうこれ。わからない。これグリル。このエンブレム何ですか？赤入ってないですか、これ？あ、これは、光るんですか、これ？光らない光らない。これは200系クラウンで20周年記念という限定で出してるマークなんだけど。本物ですか、これ？ほぼ本物。本物ですか？つくもんなんすね。あ、自分で、なんていうか、加工してつけて、はい。言われなきゃ分かんなかった。知らなかった。え、クラウン乗ってる人しか分かんなくない？俺全然初耳なんだけど。いや、分かんないっす。おっと、あと何エアロはついてない。エアロは純正です。なんか若いな、やっぱ。でも若いっすね、仕様が。最初多分バッと見たら18歳ぐらいに見られないですか？どうなんだ。ちなみにおいくつですか？46です。あれ、意外と若いか分かんないけど、はい、あの、あれ、ちょっとちょい悪おやじみたいな。味が出とる。いや、これ煽られんすか、なんかこうやって。煽られんかな、やっぱ。なんかで、ほら、くすぐきだろとか思って、こうやってやる人がいそう。そ うれあーって感じ。怖い。煽らないあとはこれ、純正の黒ですか？これは塗り替えで、塗り替えだね。黒の202ブラックですね。やたらなんか綺麗だよね、なんか。もうなんか重厚で、もう。最初何色だったんですか？これ多分シルバーだったと思うんだけど。え、シルバーはシルバーでかっこいいよね。そうシルバー嫌いですか？もう重厚で売ってた時はもう黒だったもん。ああ、それでそのまま買っちゃったもん。はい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 。これから何やるんですか？ちょっとエアロが足らんくないですか？これにジャンクションプロデュースのエアロつけてね。あれ当時もんすかあれ俺好きなんだけど。ジャンク、あとなんだ、これあったらインシュランス出してないかな。出してないかも。あ、5月にミーティングやったやつか、はい、シーバーちゃんという人がなんかこうつけたじゃんね。ああ、一応やつけてやったの。はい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 。だけど粘着力でのテープが弱くて取れてきちゃうのね。あの子うまいことやりましたね。そう、あれビスで打った方がいいんじゃないですか、こうやって。あ、ビスでやってんの？いや、わかんないです。あ、そう。多分ビスで打ったら柔らかいで、あのスポンジですよね、この下の。うん、そうそうそう。あれはどうやってつけるんだろうね。
また聞いときます両面でやったんだけど両面で多分剥がれると思うんです多分、ね、途中剥がれちゃった剥がれると思う。え、見栄え良かったですか。結構そう、結構良かったあれ使えるね、あのなんちゃってやろあれね、あれ使ってたのだったら柔らかいねえ、何これって言ってすごいっす、ね、下すっちゃうもんでね。あれだったらホームセンターで宣伝買ってくれですもんねじゃあ横見てみましょう。エイムゲイン、はい、かっこいいねこれ。ピサッピ君たまに何か言ってよ俺ばっか喋っとらって。あーはいはい、言って。エイムゲインっす。あ、言った今言ったばっかり、何か気づかんみて、はい、あカーボンっすね。カーボン、そうカーボン、ここカーボン入ってる。あとはあとですね、ミラー気づくでしょ普通にどっからどう見てもこのミラー目に入るでしょ。目に入らなかった。入りました。あ、これはカバーですか。カバーですね。お、一応なんて、あ、石、石？石？石がなんていうか飛び散ってこっち傷ついたら、その防止としてこれつけてる。あ、保護ですか。そうそうそう。メッキで保護みたいなね。あ、これ傷ついたらこれだけね、変えれる。そうそうですね。うん、ここまでですよ。ここまで。別の別々で買ったの。これリアルカーボンですかこれ。リアルカーボンって書いてあったんだけどちょっと自信がない感じふもう何でもふでいいんじゃないの。なんだっけ、この間5月のゆうじさんって言ったよね。はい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 、はい、あれと同じなんだよ。あ、ちょ、ゆうじさんのむさんくさいけどなだめだめだめ、ゆうじ先生うさんくさい。やるぞ今から見て、あーって言ってるよあーって言ってさあ、でもね、あ、これそう、さっき思った、これもこれ、あれ限定なんですか。これもね、オークションで買ってね。なんでもウーロークじゃん。ウーロークじゃん。これでもかっこいい、前に合わせて、なんか黒で赤の線入ってね。探しました。探し、あ、あったオークションでね。これ別に、これ社外品ですか、ただの。そう、これは純正で、は中を剥がして、なんか塗ってるみたいなんだよ、ここの。手間かかっとるですね、なんか。これさっきね、えらいホワホワしてこれエアサスですよね。そう、エアサス、純正エアサスです。サスコンっすか。はい、サスコンの SS キットで。ああ、 SS キットの方が乗り心地いいですよね。うん、そう。ただ純正タイヤはめなくなるんですか、スペアタイヤが。あSS キットつけるとスペアはまらなくない、はまらなくないですか。いや、あのボールジョイントのとこ下がボコンって出るんで、前セルショがなんかで純正のフルはまらんかった、なんだこれって思って、あっていう思いがあった昔。いろいろ試したのね、17インチ、18インチとか。で、17インチが一番大き小さくて入る。これ今17ですか。これ19、19、うん、ですよね、何回も、うん、もともと16だから16入んないもんね。いや、これステップリムなんで、面ガンガン攻めましょうよ。あこの類は、リム面するとめちゃくちゃかっこいいですよ。かっこいいですね何でもかんでも人の車いじり出すよじゃあちょっとリア見てみましょう。俺これ何かかるよ。はい、バレンティ違ういや俺なんかしゃがみで絶対バレンティって言うね。 あこれもあれですか、ムーンオークションですか。そうです好きっすね。ちなみに何ですかこれ。これはちゃんといったプロショップがオークションに載せてて、それを買ったやつなんだけども。あー高くないですか。思ったよりそんな高くない。え、これでいくらするんですか。高っ。いや、まだ行ってないです、まだ行ってないです。あー、ま、これいくらですか。5万ぐらいえ、ちょいちょい高いね。高いですね。高いか分かんないけどなんかバレンティに見えた、これこの、なんかこれが入るともうバレンティにしか見えなくなってくる、なんか、ね、このマフラーとかホイールとか買った。あ、これワンオフなんですか、これ。あ、違います、 M ゲインで、あ、一般向けの。はいはいはい、ちょっとこれ音気になるんですけど、うん、OK です。あれだね、なんか控えめですね、結構控えめです、ね、控えめで、なんかなんていうの、悪さしてないね。これでズババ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 バ、俺が乗ったらなるよ。もう太鼓全部取っちゃってズババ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 ね、フルストレス、フルストレス立ち上がったらこれぐらいがいいんだよ。ヒザピのやつより静かだね。静かですね。え、これリアピースだっけ。リアピース太鼓取りですね、これ。
太い子ついてほら、太鼓ついてもちゃんと太鼓つくと思うスタンプの太鼓ついてねえもん太鼓だな、違反だよじゃあ太鼓ついてるよ太鼓だな、違反だよいや、ついてます車検通らないから乗らないでくれるついてます、ついてますちゃんと俺も人のこと言えねえちょっとあ、でも年齢的にあんまりボーボーやらない方がいいね確かにうんこの年になってボーボーやったら何あの人と泊まれる、本当に本当にじゃあちょっと白インプレッションしたいんですけどもあ、どこまで行く今日京都までですね、ちょっと何の話してあの、爽やか行ったら帰りに京都行きます遠いね反対方向だよあるっす爽やか、家方面だよあ、家方面いいよいいよ家方面、俺ら、もう降ろされるよじゃあ、市場インプレッション行きましょうさあ、市場インプレッションこれナビ、ダイヤトーンがついてますよはいまさかのスピーカーもダイヤトーンですかスピーカーは違いますあ、違うんですか、はい、合わせてないですかはいこのナビいくらでしたっけこれって高いですよねなんかそれでも安い方かなナビ付きでいい音出てこれいくらです10万ぐらいあれ そんな感じうんそうあモデルがいっぱいあるですよねあれ確かそうそうダイヤトーンってなんか音いいですけどナビ的な機能ではどうなんですかナビとしては全然いい全然いいですか、うん、違和感がねいけちゃうそれで来てるもんでねすごいなこれさあじゃあクラウンやっぱブレーキは深いですねさあさすがデータシステムですね。あ、データシステムです。あ、4リッターですねこれ。そう4リッター。これ初かの4リッター。3リッターなんか若い子みんな3リッター乗ってるんで。うん、全然違います。3リッター。3リッター乗ったことないからどうなんだろう。3リッターなんか遅いんですよ。遅いっていうか、あじゃあ17クラウンが2点もあるんですね。そうそうそう。これマジェスタですね。マジェスタ。あ、そうだね、そうだなんかもうわけ上がらないそうだ、クラウンが 2.5 のマジェスタが3リッターと4リッターですねもう、最近今何を自分が乗ってたかそれわからなくなってきたもう俺今何乗ってたっけみたいなよくあるどうだろう3リッターのマジェスタと比べて普通のとかあんまわからんすねあ、でもなんかスムーズかもこっち快適やさせやっぱまあこうでなくちゃかんすね4リッターってね出だしが遅いけどあとは伸びるねそうっすね、うん、あれすごい綺麗にくっきり映ってるなんかこの HUD っていうかヘディングアップディスプレイですかこれあそうなんか暗いの多いですね見てるとあやっぱ年式的にしょうがないですかね昼間はねなんかそうなっちゃうのかなえでもこれまだくっきりな方じゃないですかこれあそうなの結構見てるやつ暗いね、見えないっす、うん、夜はもちろんね、くっきり見えるけどああそうっすね、うん、これ便利ですね、うん、そうだね、ここ見なくてね、ずっとそうめっちゃスムーズ違うっすね、やっぱ、うん、お暗い一応、空気もこだわってて、はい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 、窒素ガス入れてる前ですか見えないところにこだわってるそれ聞いてるのかどうかわからんけど自分はそうかなって窒素ガスどうですか向こうの地元のタイヤさんでね、はいはいはい、入れてもらってるなんか変わりますなんていうのかな段差とかそういうところ入れたことないねガクンって衝撃が違うのかなコロナセンサーもついてあはいこれオプションですもんねそうオプショントヨタのやりすぎも良くないですねやっぱそうだねどこも行けなくなるっすもんね、うん、こんな快適でこれでも吸っちゃうからねそういうロータリーの駐車場とかねあふわふわ気持ちがいいこれ純正タイヤだったらもっといいですよね多分そうそうタイヤも ね純正これは静か車が知らないんだ実はオイルもこだわってんだけど今は普通のオイルだけどフラッシング感覚で入れてるんだけど、はいはいはい、普段はレスポっていうオイル入れてんだけどね、はいはいはい、レスポって何でしたっけオイルのメーカーの名前なんだけどもレスポあとニューテックとか、はいはいはい、レーシングオイルなんだけども、まあ、あんまりオイルこだわらないんでなんかオイルっていいのでもなんかわからんじゃないですか街乗りしてるとまあそうなんだけど何でもいいんだよもともと静かだからは分からないあそうですね、うん、こだわる人はこだわるですねオイルとかそうだね
ワコースが嫌いですか。まあ、ワコースもね、入れようかなと思ってんだけど、はい、何が一番こまめにちゃんと変えてるのが一番いいですよね。そうだね、オイル管理悪いとほんと悪いですもん。あ、そうだね。ちょっと今日はなんか話が全然違う話になっちゃったなぜかじゃあ皆さんさようなら